皆さんこんにちは。一つのプラモデルを3つの動画に分け、完成までを収録しているプラモの時間。いつもご覧いただきありがとうございます。今回はボディ塗装からインテリア完成までを収録しましたので、よろしければご覧ください。まずはボディ塗装から行ってまいります。まずはボディカラーですが、レース車両ということもあり、ボックスアート通りホワイトがベースカラーで、ブルーの部分などは全てデカールが用意されています。ホワイトの塗装はムラが出たり、塗料の希釈度合いがシビアだったりで苦手だったのですが、ガイアノーツのアルティメットホワイトに出会ってからはこんな悩みが吹き飛びました。個人的にはこんなに隠蔽力が強いホワイトは見たことがありません。ツヤも申し分なく、グレーサフの上からでもしっかり発色し、目覚めるようなパキッとしたホワイトを塗装したいならアルティメットホワイト一択かと思います。ということで、アルティメットホワイトをガイアノーツの T01 薄め液で1対 1.5 で薄め塗装を行っていきます。ボディ塗装の工程としては3工程で、1工程目は各曲線や角と呼ばれる部分を中心に、2工程目はルーフやボンネットなどを中心とした広い面積の部分、3工程目は各部ムラのないよう塗装をしていきます。次にエアブラシを使用した塗り分けを行います。塗装工程の順番としては、下回りパーツやメタリックパーツの下地としてブラック系、次にシルバーなどのメタリック系、最後にそれ以外のカラーとなります。またメタリック系の塗装工程では素材の違いを演出するため、ミッションケース、マフラー触媒部分にはフラットアルミを吹き付けます。エキゾーストパイプ部にはスーパーチタンを吹き付けてあります。インテリアに関しては今回はレースカーということもあり、説明書に沿って塗装を行っていきます。ベースカラーはセミグロスブラックで、シートに関してはレッド、グレー、ブラックの順でマスキングを行いつつ塗装をしていきました。またマフラーに関してはせっかくなので焼け塗装をと思い、スーパーチタンの上からクリアオレンジ、クリアブルーを重ねていきました。ホイールは蛍光イエローの塗料を試したかったので、後輪にドナーになっていただき塗装。ド派手なネオンイエローのホイールとなりました。続いてデカールの貼り付けです。レースカーの命ともいえるスポンサード仕様のデカールたち。過去にレースカーを製作した際、この過程で空気の除去などがしっかり行えず、クリア塗装後デカールが浮いたことがあったので、今回こそはという思いでじっくり貼り付けを行っていきたいと思います。各箇所にデカールを転写し、まずは水滴と空気を除去していきます。いつもは綿棒で作業するのですが、今回は筆を使用。ボディとデカールの間に入り込んだ空気と表面に残っている水滴に対し、筆でじっくり何回かに分け除去。ある程度除去できたら、今度はタミヤのマークフィットを塗り、5分ほど放置。そうするとデカール自体が柔らかくなり、ボディに対ししっかり馴染むようになっているので、再度筆を使用し、マークフィットの水滴を除去しつつ、さらに馴染ませていきました。ドアノブ部分はデザインナイフでカットし調整していきます。続いて筆を使用した塗り分けを行っていきます。これはペールグリーンというクレオスの塗料なのですが、レースカーを製作しなければ普段は使わなそうな塗料。なぜこのカラーリングなのかわからず、悶々としながら珍しさ半分で塗装を行っていきました。ブレーキキャリパー部分にはガンメタを塗装。次にダッシュボードセンターパネルの一部にエナメルシルバーを入れ、
塗料が乾いたらペールグリーンを重ね、点火系、燃料系サブコンとしました。ハンドルのスポーク部分やシフトノブのシャフト部分には4アーティストマーカーのシルバーを塗り込み、鉄素材の違いを塗装で表現。続いてエナメルブラックでゴム系の表現として塗装。最後にエナメルシルバーを使用し、爪楊枝の先端でスイッチの頭部分を塗装。これで筆を使用した塗り分けが完了です。続いて下回りの組み立てです。今回のキットは青島とマカオの模型メーカー BMAX の共作ということで、パーツ構成はエンジンの再現はないものの、とても精巧なディティールで、下回りパーツもしっかり実写に基づき再現されているかと思いました。まずはサスパーツ部分からいきます。塗装が終わったサスパーツに対しポリキャップを入れ、ブレーキディスクを接着。タミヤの速乾流し込みタイプの接着剤で接着した後、セメダインハイグレード模型用接着剤で補強しました。次に組み立てた足回りをシャシーに取り付けていきます。フロントのアームパーツには先にマフラーパーツを通してからシャシーに取り付け、フロントリアともにこのアームパーツはセメダインハイグレード模型用接着剤で接着し、シャシーとパーツを洗濯バサミで挟み込み、しばらく固定していきます。固定している間に残りのパーツを取り付け、下回りの組み立てが完了です。最後にインテリアの組み立てとなります。レーシングカーですので、レーシーに仕上げられるよう組み立てていきます。ということで、まずはダッシュボードが男気あふれすぎているので、何かのスイッチとしてレッドを差し込んでいきます。長谷川のミラーフィニッシュ、クリアレッドフィニッシュを三角にカットしたものを順に貼り付けていきます。続いてロールゲージを組み立て、流し込み接着剤で組み立てた後、見えない部分にセメダインハイグレード模型用接着剤を塗り補強。ルームミラーも取り付けていきます。次にバケットシートですが、シート裏面をカーボン調にしたかったので、長谷川のカーボンフィニッシュと軟化剤を使用し再現。軟化剤をパーツに塗り貼り付け、半日ほど置いた後、密着させるためにシワを伸ばしたら、軟化剤の効果でしっかり密着させることができ、綺麗なカーボンが再現できました。ドンガラの方はシフトノブに消火器、シートを取り付け、続いてダッシュボードですが、デカールを貼り付けたメーターパネルに対し、レジン液を爪楊枝で広げ、ブラックライトを照射。パネルケースの再現とデカールの保護をしておきます。次にハンドルを組み立て、ダッシュボードに接着。内張りにロールゲージを取り付けていきます。最後にシャシーにこのドンガラを取り付け、インテリアの組み立てが完了です。おまけはホイールを盗難された図。盗難ダメ絶対。次回は完成までをお届けする予定です。ご視聴いただきありがとうございました。